はい、どうも、こんにちは。コナです。ですね、今回は、今日もやろうぜ、マインクラフト、パート4、やっていきたいと思います。今回は、ネザーで遊びたいと思います。はい。今見えてる通り、ネザーの残骸があるんですが、これはですね、取ったつもりだったんですけど、取れてなくてですね、今ちょっとこれで3回目の撮影となりますね。事実言うとですね、やっていきましょう。じゃあ起動したいと思います。松明にしといてよっ。おい、来た。やってきた。よし。あれ、感じ能力。俺は実現で挑む。ダイヤその行為をつけながらも俺はダイヤの剣ではなく鉄の剣でもないか。ちょっと待って、異常に多くないか。ちょっと待って、異常に多くないか。おお、いやー、ちょっと今の怖かった。異常に多くないか、今の。ゾンビピックマンの異常増殖ですね。いや、びっくった。あれは怖い、本当に。あんなに来られたら、金の剣を持った豚がちょっと来てたら怖いですね、やっぱ。はい、じゃあ今回の収穫はサトウキビが19個、ボーンミール60個、金塊4個、キノコ的なもの13個、扉が3つ、種15個、サボテン11個、キノコ17個、弓2つ、金の粉なのかな、これは21個、鳥の羽4個、骨2個、ベッド1つ、貝が1つですね。はい。今回ではこの動画の収穫量はこんなもんですね。はい。はい、ですね、パート4のやることはネザーだけなので、これで動画を終わらせていただきたいと思います。それでは、ご視聴ありがとうございました。それでは、これで動画を終わりたいと思います。それでは、さようなら。